猫ニュース、白熊ニュースが始まります。散歩だ、散歩とったらね、お散歩そうですよにゃ。お散歩ね、したいにゃ。じゃあやろう。にゃ疲れたにゃ。なんで1センチで疲れるの？猫太ってるから。猫にさえら猫になりたいな。やろう。ポンポン。猫疲れない。猫も今日は動けないじゃん。そんなに疲れんの？知られてはいけるけど。猫疲れるな。じゃあ、すぐまでおんぶしたいけど、猫どうしてもやりたかったらね、はい。にゃお疲れた。1ミリで疲れる猫。どうしたの？ 1 ミリで疲れるの？もう、散歩今日は禁止ね。散歩って言ったのに。じゃあ、今度はね、来年の話でしょ。パンポン、パパンパン、パパンパンパパン、パパンパパパン、パパンパパパン、にゃお、にゃお、チロクバーママン、疲れた。疲れた。疲れた。終わってんにゃ。痩せてるにゃ。痩せてないにゃ。もうにゃ。白熊が痩せてんにゃ。やんにゃ。もう嫌だ。明日はリレーに勝てないにゃ。明日はドンキにゃ。なれた？ビー。あー、疲れたー。なんなのよ、猫。なでるよ。猫どうしたの？猫風邪なの？いつもより元気じゃないじゃない、今日。猫風邪。猫風邪出てんだ。ほら言ったでしょ。猫大丈夫？1ヶ月後。おやん、ハクちゃん。あと2週間経った頃。1週間経って、猫は治りました。今度は猫は白熊の風に移り、なんで猫はこんなの？教えてよ、なんだろうけど、猫病院行きましょう。猫鼻くそ食べてるからこうなるんです。なんだ、鼻くそ猫は鼻くそ食べてんの？いや、だって食べてないほんとだよ。だって猫の口に鼻くそついてたんだよ。猫どうしたの？鼻くそ食べないわよ。もっと食べたかった、鼻くそ。猫がいっぱい出て白熊が気分切れたのに。なんなのよ、これは。まだ風邪になるじゃないよ、猫。はい、猫の風は終わりました。ハクちゃん。猫ニュース、白熊ニュースはハクちゃん終わりましたとさ。